はい、おはようございます皆さん。今日はね、外でこのポップコーンをやっていこうかなって思います。人によってはね、なんか懐かしいとかあるみたいなんですけど、自分はあんまり家でこのシリーズは別、子供の頃にやってたとか、ちょっと親戚の家でちょこっとやってたかなぐらいなんで、あんまりそのなんか懐かしい感じはないです。でこれ初めて作るんで、まあ外で、まあ弱火でって書いてあるんで、まあこれ自体がそんなに火力が強くないんで、まあやれるだけやってみようと思います。じゃあ早速火つけていこうと思います。じゃあこれなんかフィルム剥がさずそのままでっていう感じで書いてあるんで、膨らんでくるかな。
おお、いい香りがしてきましたね。
これでそれなりに膨れ上がったと思うんで、ちょっとハサミで開けて見ていこうと思います。おお、結構できてるけどちょっと焦げ臭い。こんな感じですね。ちょっと食べてみようと思います。いただきます。うん、ちょっと火が強かったみたいですね。下の方とかちょっと焦げちゃってますけど、まあでも、うん、こんな感じですね。外でこのスタンドでこれ使って、うん、焼くとこんな感じにできます。今回ね、どうなってるかわからないですけど、最後まで見てくれた方ありがとうございました。これはね、一人で食べようと思います。最後まで見てくれた方ありがとうございました。それでは今日はこの辺で失礼しようと思います。他にもね、ホットプレート動画とか、アウトドア動画とか、まあアウトドアっていうかこういう遊び程度の動画とかいろいろあるんで、よろしかったら他も見ていってください。それではありがとうございました。失礼します。